こんにちは。こんにちは。私の名前はコルネリアです。日本人の方は言いにくいのでコリにしました。来てるのはモルドバからです。あ、モルドバね。モルドバ、そうですね。モルドバも知らない方が多いですので、東ヨーロッパにあります。ウクライナとルーマニアの間。モルドバ言うと、モルディフと間違えるから、ね、モルディフではないよ。モルドバですよ。モルドバね、オッケーです。お願いします。よろしく。日本食は好き？大好き。大好き。日本食は大好き。今日は、日本の牛肉を楽しんでもらいたいと思って、すき焼きにしようと思うんだけど。すき焼き、私はすき焼きあんまり食べたことないんですけど。本当。本当に。逆にいいかもしれない。それ面白いかも。生卵ですよね。そうそうそう。どうしよう、生卵ちょっと苦手んだけど。じゃあ食べてみます。挑戦してみましょうか。お願いします。食べてみます。オッケー。よろしくお願いします。楽しみ。すき焼きとしゃぶしゃぶが選べるんだけど、一応俺のおすすめはすき焼き。じゃあすき焼きでいきましょう。私もね、日本に何言っているけど、うん、いつもしゃぶしゃぶにしてる。すき焼きは食べない。なんでイメージとしてはソースが、甘いソースがあるから、うんうん、多分私の口に合わないかなと思って、はいはいはい、いつも頼まない。しゃぶしゃぶの方がすっきりするから、いつもしゃぶしゃぶの方を頼んでる。今日はありがとうございました。楽しみね。跳ねる可能性があるから、なんかエプロンかなんかあるかどうか聞いてみるよ。あ、いいですね。白いからさ、跳ねたら、うん、でもまあいいね、クリーニング出すから大丈夫。いやいや、一応聞いてみるわ。あればあんまりエプロンしたくない。エプロンしたくない。あ、そう。まあ大丈夫ならいいんだけど。違う、大丈夫だし、うん、箸うまく使えれば、まあそんなに飛ぶことはないんだけど。そう、飛べない。多分大丈夫。日本に来たきっかけってなの？学校を卒業して大学に入って、モルドバで少しモデルの仕事をやって、うん、ずっと日本の憧れがずっとありました。で、ある日はインターネットを開いて日本のことを調べようと思ったら、モルドバに日本のプロモーションが来てる、うん、書いてたモデルさんを探しに。あ、モデル、ね、で、あそこに電話してオーディション受けることになって合格しました。そしたら日本に来ることになった。そう、憧れの国。モデルとして来たんだ。そう、モデルとしては来た。最初日本から離れないと思う。日本から離れない。日本で死にたい。なるほど。そう、こっちが梅、なんかね、松竹梅っていうグレードがあって、一番下のグレード、一番下のこれが一番上のグレード、上のグレード。でもまあどっちが悪いとかじゃなくて、ない、その部位、そうそう、牛のパーツの違う、はい、うん、が違うだけであって、そうそう、明治時代からすき焼きがあるです。そして野菜が、生卵すごいね。でも生卵食べないでしょ。食べない。そう、あ、そういう瞬間ない。それかないよね、モルドバ。モルドバにはない。日本でも生卵とかあんま食べない。ない。あんまない。なんかよくさ、ご飯に生卵かけて醤油かけて食べるっていうのがあるんだけど、うん、それはやったことない。あんまり。そうか。ちょっとでも。そうだよね。いや、美味しい。本当に感動します。美味しい。うん、いや、すごい。生卵入ってるけど、肉はこの味、すき焼きの味がすごい強いで、生卵に入れると生卵の味は感じない。うん、だから、あ、確かにそれを、肉はここに入れると美味しい。とても美味しいです、本当に。昼からこんなに美味しいをいただいてありがとうございました。いやいやいや、玉ねぎも卵に入れるの、うん、全部入れます。全部入れるよ。あ、肉だけじゃなかった？ちょっと私自分でやっていい？あ、やりたい。じゃあ自分でやります。自分でやります。ありがとうございます。これで梅のお肉を、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。これが割り下 で、 下です、ね、はい、濃かったら昆布だし。あ、昆布だしもあるんですね。濃いなと思ったら昆布だしを入れるとちょっと薄くなる。濃かったら昆布だしを入れると薄める。そうそうそう。じゃあ作りますね。まずは肉を、お、結構いっぱい。はい、玉ねぎも。じゃあ豆腐としいたけも食べます。全部卵に入れるんですか？入れる。
野菜も入れると知らなかった。私お肉だけだと思った。ちょっと椎茸と卵のどうかな。食べてみよう。お豆腐いただきます。なんか卵見た目だけ見たら絶対私すき焼きは食べられないと思った。油が多いというのは柔らかい。柔らかいってこと。口の中溶けちゃう。そうそうそう。柔らかくて。若干レア気味の方がいいかな。でとりあえずこのまま置いて。このまま置いといて。うん。少しだけちょっと赤めあった方が美味しいということ？そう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 。今朝何も食べないでよかった。結構量あるですね。味噌汁は。あ、豆腐が入ってる。美味しそう。いただきます。美味しい。味は優しい。もう大丈夫？もうちょっとやってやろうか。反対やって。反対をやって。うん、おお、こんなに美味しそうな肉は。今日はね、サスリザはすごくいい日だって、うん、朝はどうあれ読んだらサスリザ今日すごくいい日だからすき焼き食べるようになりました。本当に卵を食べるのは信じられない。まあ卵は食べると思うけど生卵はね、生、まあ、卵は食べる、もちろん卵大好き、ゆで卵とか、でも生卵はちょっと見た目だけ見るとあ、いつも生卵から逃げた。そうで、キヨは本当に美味しいです。この美味しい部分のところで食べます。いいですか？どうぞ、はい、いただきます。うん、うん、柔らかい、すんごい柔らかい。ほんと口の中溶けちゃう。泣いていい？いや本当ルーマニア語でなんていうの美味しいって。ファルテグストス。ファルテグストス。ファルテグストス。ありがとうございます。美味しい。今日本当にありがとうございます。で、だんだんこれ聞きたいんですけど、うん、だんだん卵は薄めてるんじゃないですか。例えば私はこのままで全然いいんだけど、うん、日本人の方はこの薄める時に何をしていますか。もしかして卵を追加を追加はできる。あ、そうですね。そうそうそう。お金かかる？お金はかか、あ、でもその店による。ちょっとここはどうなのかわかんないけど。あ、そうなんですか。うん、じゃあいい、すごくいいことね。まあ日本ってさ、魚っていうイメージあるけど、やっぱ肉もすごい美味しいから、しゃぶしゃぶもそうだし、すき焼きもそうなんだけど。だ、世界中で日本は一致でしょ。うん、何でも。で、機械とか作り方とか、うんうんうん、日本は一致じゃないですか、世界中で。うん、で、本当に私、日本の国としてすごい尊敬してる。日本の昔のこと考えると、あんまりそんななかった、肉なかったし、いろいろなかったじゃないですか。で、日本人の方はあそこまで頑張って、うん、世界中で一致になるのは、それはすごい。日本で お墓を買って、日本で死にたいと思っています。いや、本当の話。もう、私は魂は日本人、絶対。あ、玉ねぎまだある。結構あるね、ボリューム。玉ねぎも入れていいですか？うん、もちろん、もちろん。これは何ですか？それはね、ふって言って、小麦粉だから、なんか、ま、味はあんまりない。パンみたいな。太らないということ？いや、グルテン入ってる。気にしてんの？もちろん気にしてる。あ、そう。全然大丈夫じゃん。すごい気に、いや、ちょっと太った。ちょっと太った。たくさん食べてるから。これも入れていいですか？あ、もちろん、もちろん。一番最後のかな？あ、全然。今入れたらもう二人の食事早く終わるんじゃないですか？じゃあ、ちょっとあと、オッケーオッケー。ちょっと残しとくか。全部入れるともう早く帰ってくださいってこと。モルドバのどこの出身？首都？首都、キシナウ、はい、観光地とかってどういうところがあるの？モルドバは教会が多い。あ、教会が多いんだ。宗教としてはロシア正教、それともそうです、ロシア正教か、やっぱりね、もともと旧ソ連だもんね。そうそうそう、旧ソ連だったからロシア正教。そうなんだ。でも今私、2つ、自分のロシア正教と日本の。あ、日本の。いや、本当に不思議、なんでかな、私は子供の時からずっと日本全然知らない、その国。でもなんで日本、一番最初の日本を知ったきっかけは、うん、おもちゃがあった、紙で作ってるおもちゃで、うん、おもちゃに洋服を、そう、人形みたいな、人形みたいな紙でおもちゃがあって、全部の国のおもちゃで、このおもちゃを並んで、で洋服はみんなに合わせる、これどこの国と思いますか、うん、で私いつも日本の洋服はいつも
合わせてたね、あの日本のあれ着物みたいな着物があって、うん、この人間のおもちゃはなんで私たちと違うのかな。それでお母さんに聞いたら、これ日本ですよ、あ、最初は中国ですよと言われた、うん、だけど中国のあれ、あの白と赤、うん、中国じゃないから、うん、あの調べたら、あ、これは日本です。そしたら、あ、日本、あの時からもずっと日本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 、本当不思議だよね。あの人生はなるようになります。で全然平気、一人で生活できるし、すごい平気。なんか自分の子に、逆にモルドバに帰ると1週間はいいけど家族いるから、うん、もう1週間は経ってたらもう早く日本に帰りたい帰りたいという感じ、はいはい、で小中は私の家族日本に来てた、1年2回が。そうなんだ。小中来てるからいつも会ってるから。でも今は3年も会ってないから、いつはあるのかなこれ全部。それは親が日本に来てどっか、あの国内の旅行とかしたの？一緒にした。したどこに連れてたの？もう温泉はあちこち、あちこち、あちこちの温泉。あと、そうでもうちのお母さんは1年は3回くらい日本に来てて、うん、そうなんだ。あの病気だった、はあ、で日本の病院にずっと入院してた。へえ。日本のお医者さんのおかげでお母さん元気になって、とっても感謝してる。向こうのお医者さんはもうお母さん亡くなると言ってて、うん、日本に連れて行ってずっと入院してた。あ、そうなんだ。本当に感謝してる日本のお医者さんね。もう元気、今大丈夫。日本のお医者さん素晴らしい、うん、日本とつながってることが多すぎから、うん、やっぱり日本から離れない。私はやりますよ。女の子でしょ、男はやっちゃいけません。そう、日本逆だけどね、男がやらなきゃいけないえ、そうなの、うん、違う、まあ、昔はね、昔のあの家庭、うん、夫婦の家庭は、うん、まあ、男が偉いみたいなあるけど、今はもう男がやらないと女の子気が利かないなってなっちゃう。そうなんですか。そうそうそう、まあ人によるけどね、うん、うん、食べますか。いいですか。 ありがとう。これはもうできてるかな。あ、ごめんなさい、私だけこれ食べて。あ、いいよ、食べて食べていい。うん、どうぞどうぞ。これは、それはまだもうちょいかな、うん、モルドバにさ、こういうホットポットみたいな料理ってある？みんなでシェアして食べる？ないない、ない。今のこれみたい、この材料なんで、うん、この、あ、鉄鍋みたいな。鉄鍋みたいなのある。すごいやっぱり向こうでこういう鉄鍋で料理作るととても美味しくできる、はいはい、ありますけど、その瞬間みんなでこの鍋に集まって食べるのはないです。シチューとか、そうです、スープとか、そうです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 。じゃがいもの食べるのが多いから、ね、はいはい、こういう鉄鍋にじゃがいもの入れるとじゃがいものの柔らかさ、うんうん、柔らかくなるのはすごくうまく、美味しくなる、美味しくなる、美味しくなる。なんか料理の名前とかある？ソースでカルトーフ。ソースでカルトーフ、美味しい。あー、いいね。じゃがいもんとお肉、うんうん、これは豚肉、豚肉、ね、豚肉の方が美味しい。牛肉合わない。これはなんか肉じゃがっぽいね。そうそうそう、肉じゃがっぽい。でもトマトじゃないけど、そうそうそう、醤油なんだけどさ。そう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 、肉じゃがっぽい。でも肉じゃがもあの豚肉ですね。豚肉だね。でも私は肉じゃがは牛肉で作る。あ、本当。美味しい。はいはいはい。ボンボンいっちゃおう。いただきます。ね、いいね。あのご飯と一緒食べるの方がもっと美味しい。それは間違いない。俺もそうだよ。間違いない、うん、私ご飯を気にしてたのは太らないためだけど、すごく美味しい、ね、美味しいものは太るからそれはしょうがない。でも今日は特別な日。今日はそうそう、チートデイで、うん、豆腐は豆腐は豆腐でいい。ご飯と一緒じゃない。ご飯と一緒に食べて。あ、美味しい。おしんこはね、これはカブ？これ大根だね。大根、うん、この音はいいですね。いいですよね、これは。これはいいね、いい音してるよ。いい音する。ご飯はしっかり取ります。もうちょっとご飯、もうちょっとご飯食べる。いいね。んこれはね、
全部美味しいよね。でバランス取れてるから、うん、それは私すごいと思った。例えばね、この肉食べてもこの卵に入れてもご飯食べてもおしんこがある、口直しというでしょ。あ、そうだね、すごいねと思う。そこまで考えてる、いろいろ。大丈夫だね、シャツはまだ汚れてる。でもエプロンはしたくない。なんでというか、あのここ後ろにすごい邪魔するから、ずっとあのエプロンのこと気にしなきゃいけない。でもそう気にしないで食べたいから、エプロンのこと気にすると食べ物の味わかんなくなるじゃないですか。だからエプロンはなしなし。ちょっと心配してたからさ、よかった。ああ、心配かけて。でもね、箸の持ち方すごいうまいから。そうなんだ、うん、大丈夫大丈夫。ありがとうございます。ちゃんとあの握り方も正しいし。ありがとうございます。これ何ですか？フーです。フー。フー。一文字。フーいただきます。初めて生まれて、いや本当初めてフーが食べる。フー。ついたら気をつけて。餅みたい。餅みたいだよね。でも餅より柔らかい。うん、美味しい。いやちょっと本当にもうお腹いっぱいで。だって見てください、私は全部食べたよ。ご飯から味噌汁からお肉からおしんこまで。それはどこに入ったんですか、この小さい胃がの中で。美味しかった、本当に本当にごちそうさまでした。とっても美味しかった。本当にありがとうございました。またね。